まだ設営途中ですけど。お疲れ様です。乾杯。ああ。いやー、最高。暑いっすね、まだね。あそこ何回も登りましたからね。結構大変ですよ。もうこの下も俺も T シャツびちょびちょびちょですよ。本当に。
その家の暖房とかのまで全然違いますね。暖かさが。ですね。本で、ですねって言いながら俺家に巻きそうなんで。当にでも全焚き火のあったかさはやっぱりいいっすね。然いいですね。柔らかいですよね。もうちょっとお気になったらこれ下に。下げてはい。早く食いたいですもんね。いい感じに焚き火もらってきて。ジンさんのそのカッティングボードがすごくちょっと見せてもらっていいですか。なんですか？カッティングボード。あ、これですか？カッティングボード使う、ただこれニトリの皿ですよ。ちょっといい置きになってきたんで、ちょっと下げましょうか。おお、いい感じですね。おお、いいね、こっちでしょうか。おお、いい感じ。めっちゃいい感じです。うまそう。めっちゃいい感じじゃないですかこれ。うまそう。この照り具合やばいっすねこれ。これはうまい。すげえ量。熱いかな。ちょっと味見。これ上に乗っけます。大丈夫ですか。あ、そのままいける。あ。いやめっちゃいい感じじゃない。いや、うまそう。あ、うまっ。うまい。森谷さん、ちょっと上の方だけそぐんで、食べてみてください。はい、どうぞ。よし。うまい。いけるでしょ？美味しいっす。ねえ、適度にいぶされてて。めっちゃビール合うんじゃないですかこれ。いや、うまかった。俺もうまいっすさっき食べ、うん、うまいですね。美味しい。めっちゃうまい。ちょっとじゃあ豚もいってみますか。はい。豚。はい、どうぞ。いいっすか？いいです、いいです。これもうめっちゃ、ちょっとマジさん見てくださいこれ。いいっジすか？ューシー、焼きチャーシューみたいになってる。うまい。うまい。めっちゃ脂が。バッチリ。くそうまい。うますぎ。いや、これいけますね。これツイッターにこれどうすか写真。うまい。これやろお、危ない。牛はもう絶対いける。ああっち。おお。どうかな。これ。あ。いい感じですよね。これ、熱いより薄い方がうまいんじゃないかな。なんで小声なんですか。う。いや、おーうまそううまいよ。程よく焼けてますね。うん、うまいっすね。うまいっすか。いいっすか。じゃあいただきます。いや、これ相当うまいっすよ。あ、いいっすか。うん、うまい。ビールが。あ、ビール。ちょっと、入ってる。ありました。いや、これうまいわ、マジうまい。うまい。これありっすね。
ありっていうかもうめっちゃうまいこれ。だってキャンプでしかできない料理ですからね。うまっ。なんで遅かった。おお、びっくりした。炎も汚い。手入れしてない証拠だな、これ。
はい。鍋作ったんで、よければ食べてくださいよ。ああざっす。見たくれ悪いんですけど、おお、なんすかこれ。これ豚肉と小松菜と厚揚げとキクラゲが入ってるんで。いただきます。あざっす。冷えてきたからね。そうですね。ちょうど、なんか、ちょっと味がちょっとわかんないですけど。いただきます。そうですね。あざっす。すいません。いえただきます。もう遠慮なくいただきます。おうまそう。ちょっと冷えてきたから。おお。あ、うまっ。大丈夫ですか？食べてくださいよ。めっちゃうまい。ちょっと熱い。ちょっと冷えてきたんで。鍋は。いや、うんまっ。豚肉と厚揚げと小松菜。あ、キクラゲ。うわ、でけえ。キクラゲ。うん。はい、どうぞ。はい。いただきます。いただきます。いいですか？あ、全然。あれ？何？あれ？なんか入ってますこれ。なんか入ってます。あ、魚？何これ？うまい。魚介。鮭と、あ、鮭なんですか？鮭とアサリと、めっちゃ出汁が出てる。うまい。クリームシチュー。うまいですか？うまいっす。あざっす。なんか寒いイコール鍋だなみたいな、なんつうんですか。シチュー全然いけますね。うまい。いけますよ。キャンプでシチューってやったことねえな。トマト煮の、なんかそういうのやったことあるけど、だ、シチュー自体これ。うん。あ、あ、これ。めっちゃうまそうじゃないですか、この。最高でしょ。カリカリ。うめえ。
す